はい、皆さんこんにちは、ワネルビルビジです。今回はシンギュレンの野望ベリーハードチャレンジ最後の一つガルマ編続きをプレイしていきたいと思います。少し時間が空いてしまったんですけども、現在ですね、北京の攻略作戦に入っています。でこの北京を落とすことができれば、いよいよジャブロー攻略戦に入っていけるので、この北京攻略戦から始めていきたいと思います。少しの間、ハーツ・オバイアン4の現代モッド、ロシア・プーチン編を集中的にプレイしていたので、このね、シンギレンの野望、ベリーハードチャレンジは頓挫してしまってたんですが、この最後のガルマ編、プレイを開始していきましょう。では、北京に侵入しましたので、部隊を送り込んでいきます。で、まずはなんですが、部隊で言うとですね、まあ、ザクもまだ残ってるし、ザクキャノンも残ってるしっていうところなんですけども、一方でですね、イフリートや、あとはプロトタイプドムなんかも用意をしてますので、まあ、このあたりはね、今後活躍が見込まれるかなと思ってます。特にこのプロトタイプドムには、ジョニーライアン乗せてますので、これしっかりね、活用していきたいと思います。では、基地中心部に向かって進撃開始していきましょう。まずはやっぱりですね、ドム隊を発進させていきます。で、イフリートも数はまだ少ないんですけども、しっかり配備は進んでますので、まあ、このね、イフリートなんかも活用していきたいと思ってます。ここはドム隊ですね。ジョニー・ライデンに率いられています。隊列的には先にミーシャを全員立てましょう。ここでね、ジョニー・ライデンが落とされるようなことがあると、だいぶ痛いので、しっかり、ミノフスキー粒子も散布して回りましょう。シュタイナーもイフリートに乗ってますね。シュタイナー。能力は高いです。で、ガルマはですね、まあ、今のところまだ専用のザクに乗ってます。このガルマも落とされると痛いので、まあ、しっかりケアをします。で、イフリートで敵の量産型のガンタンクですかね。これ撃破しておきたいと思います。もう本当に名残惜しい、この、シンギレンの野望なんですけど、ここまでやり込んだゲームどうだろう。ここ何年かの間ではあんまりないんじゃないかなと思うんですけどね。まあ、残念ながら皆さんご承知の通り、なかなかね、新作、これが出ない、ギレンの野望シリーズ、もうもしかしたら出ないんじゃないかなとも思うんですけども、まあ、もしね、出るようなことがあれば、まあもちろんプレイはしていきたいと思うんですけども、なかなか期待薄なところではありますよね。新作で言うと、信長の野望新世。これがね、一応、発表はされて、7月21日、実はこれ僕の誕生日なんですけども、ここで発売が予定されているので、これはね、購入をしていきたいと思います。で、一応ですね、今考えているのがデジタルデラックス版、これの購入を考えているんですけど、今のところまだその、予約情報が出てなくてですね、いつ予約解禁になるのかなと。まだかまだかと待ちかねているところです。まあ、ただ、実はですね、もうすぐ子供が生まれる予定になってまして、なかなかね、今までのように毎日配信っていうのが難しい状況もあってですね、ちょっとのんびりめのプレイになってしまうかなと思うんですけども、まあ、そのあたりはぜひですね、生温かい目で見守っていただければ嬉しいなというふうに思います。さあ、舞台の方は発進してます。交戦状態にすでに入ってますね。ここはジョニー・ライデンを先頭に一気に駆け込んでいきます。で、まあ、変わらずですね、しっかりミノフスキー粒子を散布しながらというところは徹底をしていきたいと思います。ガルマはね、まだ前衛に出す予定はなく、このままのんびりめに進んでいきましょう。
ザクキャノンもまだね、現役で頑張ってくれてはいるので、このザクキャノンを支援攻撃に当てながらっていう戦いが中心になるかなと思います。このターンでこの守りの硬そうな、どうだろう、北京を落とすのは難しそうなんで、まあ2ターンで決着をつけられるように積極的に攻勢は仕掛けていきましょう。ジョニー・ライデンのドムです。ジョニー・ライデンのドム、改造まだ完全には終わってなかったかなと思うので、まあ、改造もしてですね、これ最後のジャブロー攻略戦まで、このジョニー・ライデンのドムを使っていきたいと思います。でジャブロー攻略戦に備えてですね、ある程度水陸両用モビルスーツ、今ご覧いただいたのがボグ、それにズゴックなんかも加えて、中心はドム。ズゴック。これをね、使っていきたいと思います。ここ微妙だなぁ。敵の格闘を食らうと怖いので、一旦防御にしましょう。ジョニー・ライデンが落とされると、だいぶ痛手なので、一旦防御に徹します。で、敵の格闘をどれだけかわしてくれるかですね。やられた防御してもプロトタイプドームのジョニー・ライデンがやられてしまった。これは痛いな。次のターンでまたプロトタイプドーム養成しましょう。まあ、それに加えて、まあ、どうだろうな。2ターンぐらいは、もしかしたら、ジョニー・ライデンが戦列に復帰できないっていう事態になるかもしれないですね。まあ、これはもうしょうがない。割り切っていきます。まあ、こういうことは、まあ、ある意味ではよくあることだと思います。あとはイフリート隊でね、敵の格闘を、モビルスーツを潰していきましょう。ガルマなんかもちょっと怖いんですが、前線に出すのは。とはいえ、ある程度育てていかなきゃいけないというのもあるので、ちゃんとここはガルマ使っていきましょうか。あとはしっかり、支援攻撃を当てて、ダメージを稼いでいきまーす。まあ、本当に痛かったのは重ね重ねになりますけど、やっぱりね、ジョニー・ライデンが一撃死したところですかね。ゲリー・レズナー隊は、ここにいます。この時点ではまだ注意ですね。グフカスタムですね。ここも、手間を惜しまず、しっかり、散布しながら進んでいきましょう。まずはここですね。強敵ジムストライカーをある程度支援攻撃で削っておいて、最後格闘でとどめをさせれば安心かな。まあ、イフリートも出してますし、格闘でしっかり仕留めてもらいたいですよね。あらかた撃破です。この夜で、じゃあしばらく敵を攻撃して回りましょう。ここはケリー・レスナーのグフカスです。まあ、ストライカーは強いですけど、まあ、これだけ火力を集中すれば撃破できるかな。あとガンキャノンいますね。残ってるガンキャノンとガンタンク、これは格闘で仕留めておきます。順調です。ここもケリー・レズナーのムーフですね。全員いるの水中型ガンダムかな。ちょっと索敵が入らなかったみたいですね。徐々に中心部に迫っています。
では、モビルスーツ要請しておきましょう。まずはね、やっぱり、プロトタイプともですね、これ、撃破されてしまったので、しっかり要請しましょう。さらに、イフリート、これもマックスまで要請して、残りは、まあ、ズゴックですかね。で、ズゴックがいっぱいになってしまったら、残りはゴックで埋めていきます。これだけ要請しておきましょう。では、敵の基地中心部をこじ開けていきます。もう火力、あとはモビルスーツの数、すべてで北京に残っている連邦軍の数を圧倒しているので、あとはいかに被害を少なく、この北京をね、占領するかだと思うので、北京、取っていっちゃいましょう。でも残ってるのはガンダムピクシーですかね。ピクシーはそんなに、耐久力、そこは少ないユニットだと思うので、まあ、格闘何回か当てれば、イフリーとか返り討ちにありましたけども、いけるんじゃないかなとは思います。いや、強いな、でもこのピクシーは。仕留めきれないか。逆にグフが、イフリートを含むグフが、3機も取られてしまったな。このピクシーは確実に次のターンで仕留めたいので、こちらも強力なユニットを送り込んでいきましょう。では、基地中心部取ります。まあ、残ってる敵の数少ないので、このまま北京の制圧を進めて、ジャブロ攻略作戦をね、発動させちゃいたいと思います。はい、北京の攻略完了です。ガルマ司令、ギレン総帥から通信です。はい、ギレン総帥からの通信です。作戦は順調なようだな。連邦の戦力は確実に低下している。戦況を判断し、可能であればジャブロー攻略を開始せよ。ジャブロー攻略作戦来ましたね。では、ジャブローに向けて部隊を発進、北京から、させていきたいと思います。北京から発進するよりは一度、どうだろう。キャリフォルニア安定してるので、キャリフォルニア、あと、どうだろうな、ニューヨークの方も安定してるので、ニューヨークの方に部隊を移送して、そこからですね、ジャブロー攻略に向かっていければいいかなと思います。はい。では今回は一旦ここまでにさせていただいてですね、次回この続きをプレイしていきたいと思います。おそらく次回は新ギレンの野望ベリーハードチャレンジ、これ自体の企画最終回になると思います。